ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。突然ですが、今から二人で大食いにチャレンジしていきたいと思います。こらこら、そんな話全く聞いてないぞ。えへへ、実はずっと前から魔理沙と二人で生配信をしてみたかったの。だから今日は、その予行練習をしましょう。いやいや、いくらなんでも唐突すぎるだろ。せめて事前に確認をしてほしかったぜ。それじゃあ面白くないじゃない。面白いとかの問題じゃないっての。配信者になって人気になれば、ヒカキンさんみたいに一躍有名人の仲間入りよ。おいおい、人気になるって言ったって一握りの人だけだぞ。大丈夫だって。私は顔が可愛いし、魔理沙だってそこそこの見た目してるからね。そこそこってのがカチンとくるぜ。生配信でいろんなことにチャレンジすれば、視聴者もたくさん来てくれるに違いないわ。そうやって調子に乗っていると、炎上してアンチが湧く可能性の方が高そうだけどな。ええー、魔理沙ってば心配しすぎじゃない？じゃあ今回はお気楽な霊夢のために、生配信中にしでかして炎上した人4000を紹介していくぜ。よろしく頼むわ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まず最初に紹介するのは、田村敦史さんだ。よくバラエティ番組に出てた人じゃない？ああ、彼はロンドンブーツ1号2号という漫才コンビを田村亮さんと組んでおり、ロンドンハーツという看板番組も長年放送されているぜ。懐かしいわね、私も小さい頃めちゃくちゃ見てた。青木さやかさんや、狩野英孝さんのドッキリ企画が人気だったよな。うんうん、すごく面白かったわよね。昔のロンドンハーツでは、放送ギリギリラインの企画も平気で流していたので、当時の視聴者は釘付けになっていたんだろう。今と違って、自由な時代だったのかしら？ああ、良くも悪くもって感じだけどな。ほうほうほう。そんな田村敦史さんだが、最近は地上波だけでなく、ネット配信にも力を入れているんだぜ。え、そんなことしなくても、芸能界では売れっ子の方なのに。YouTuber などの人気を見て、テレビ業界よりもネットで知名度を上げた方が、これから先も生き残れると思ったんだろうな。なるほどねー。なので田村敦史さんは、ネットで定期的に配信を行っていたんだ。きっとファンは大喜びだったでしょうね。ああ、しかし彼は生配信中にとんでもない行動を起こしてしまったんだぜ。とんでもない行動ですって？何をしたのか詳しく教えてほしいわ。ズバリ、警察官と揉めたんだ。ええー、どうしてそんなことをしちゃったの？実を言うと田村敦史さんは、芸人としてだけでなく、ジュアル KB というビジュアル系ロックバンドの活動もしているんだ。ふむふむ。彼は広報活動やチケット販売の担当だったので、メンバーと共に、渋谷でチケットを手売りする様子を生配信で放送したんだぜ。配信すれば宣伝にもなるし、それを見てくれたファンが、チケットを買いに来てくれるかもって考えたのかしら？多分そうだろうな。しかし、その際に田村敦史さんたちは、駐車してはいけないスペースに車を止めていたんだ。それはまずいんじゃないの？霊夢の言う通り、かなりまずいぞ。しかも彼らが配信している最中に、警察官が駐車違反を取り締まりに来たからな。まあでも、勝手に車を止めるのはルール違反だから仕方ないわよね。そうだな。さらに警察官は、生配信していることに気づくと、道路の許可は？と尋ねて、中止させようとしたんだぜ。あやや。田村敦史さんはこのことに怒りを覚えたのか、パソコンの生配信なんですけど、許可はいるんですか？生配信は許可取りなさいって言われてないですよ。と反論したんだ。そんなこと言っちゃったの？バンドの宣伝活動として行っているなら、普通は許可を取って撮影すべきだと思うけどな。私もそう思う。警察官とのやりとりでヒートアップした田村敦史さんは、ルールわかんない人が取り締まるっておかしいでしょ？と逆切れまでしたんだぜ。いやいや、警察官をルールわかんない人扱いするのっておかしいわよ。きっと邪魔されて腹が立ってしまったんじゃないか？だからって、反抗的な態度を取るのが信じられないわ。大人なら素直に謝って撤退するべきだよな。全くもってその通りよ。配信を見ていた視聴者は、駐車違反をした上に、警官と口論するなんて常識なさすぎ。なんで途中で配信を止めなかったの？という人も多く、炎上騒ぎになってしまったんだ。一部始終を見ていた視聴者は、ドン引きどころじゃないでしょうね。田村敦史さんのファンは、もう少し警察も言い方を考えるべき、と援護していたんだけどな。けど違反していたのは本当なんでしょ？
ああ、配信をさっさと止めて警察官としっかり話をしていれば、ここまでの騒ぎにはなってなかったと思うぜ。続いて紹介するのは、二宮和也さんだ。めちゃくちゃ人気だったアイドルグループ嵐の元メンバーよね。ああ、現在はグループでの活動を休止中だが、俳優として演技力が評価されている人だぜ。普段はひょうひょうとしているけど、いろんな役を演じることができるイメージがあるわ。硫黄島からの手紙というハリウッド映画にも出演して、大ヒットとなったからな。ひゃあ、実力派俳優ってことね。最近では出演者が豪華と話題になったドラマ、ヴィヴァンにも出演していたぜ。あ、それ私も毎週楽しみにしていたドラマだわ。映画化を希望しているファンも大勢いるからな。そうね、映画になってもおかしくないくらいハラハラして面白い内容だったもん。俳優陣の演技も素晴らしかったしね。霊夢がそこまでベタ褒めするなんて珍しいな。えへへ、二宮和也さんも重要な役として出ていたのを覚えているわ。それくらい印象に残る演技だったんだな。迫真の演技ってより、自然体って感じだったわね。それが彼の魅力でもあるからな。ってことは、ファンも大勢いるんじゃない？ああ、そりゃそうだぜ。ちなみに二宮和也さんは元ジャニーズ事務所の後輩たちと共に、ジャニのチャンネルという YouTube チャンネルを開設しており、2023年時点でチャンネル登録者数が420万人いるんだぜ。よ、400。すごい数だよな。ええ、さすが元アイドルねー。ファンも推しの動画が見れてウキウキじゃないの？プライベート感が溢れる動画が多く、見応えバッチリなんだが、とある生配信のせいで大変なことになったみたいだぞ。ええ、大変なことになる配信って想像つかないわ。チャンネルの登録者数が増えたことを記念するのと同時に、平成ジャンプの山田涼介さんが、誕生日を迎えるということで、一緒にお祝いする企画をやったんだぜ。わぁ、楽しそうねー。二宮和也さんはカプーンの中丸雄一さんと共に、本人が車で、ケーキやクラッカーを用意して雑談していたんだ。山田涼介さんのファンも、今か今か止まっていたんでしょうね。ああ、コメント欄では彼のファンがまだ来ないの？と待ち望んでいたぜ。早くお祝いしたいからそわそわしちゃうわよ。そんなファンの様子を察した二宮和也さんは、ここはちょっとエンタメ性、出しちゃってるかな。なかなか本人出さないってところも含めて、と笑っていたんだ。あんまりじらすと、ファンが怒っちゃいそう。配信が始まってから30分後、山田涼介さんとテレビ電話が繋がったんだ。よかったー。たくさんの人にお祝いしていただいて幸せでございます。本当にありがとうございます、と笑顔でお礼を言い、わずか4分で通話は終了したんだぜ。もしかして、本人登場した時間ってそれだけ？ああ、けれど二宮和也さんはその後も、彼は必ず来ますよ、と言い続けたんだ。期待して待ってたファンの気持ちを考えると胸が痛いわ。くるくる詐欺するなんてひどい、と大ブーイングを受けたからな。視聴者稼ぎだと思われるわよ。その後、二宮和也さんは謝罪する動画を投稿したんだ。ふむふむ。彼は山田涼介さんが誕生日会に来れないことを、事前に知っていたみたいだぜ。それって、ファンを騙したってことじゃない。悪ノリが過ぎたってことだな。そういうサプライズは誰も喜ばないわよ。ああ、散々待たせた挙句がっかりさせるなんて、もってのほかだぜ。次はこんな結果にならないよう、気をつけて企画を考えてほしいわね。続いて紹介するのは、佐久間大介さんだ。もしかして、スノーマンってアイドルグループの人かしら？よく知ってるな、霊夢。イケメンが揃ってるグループは、ちゃんとチェックしているからね。さすが面食いだぜ。えっへん。佐久間大介さんは、現役アイドルでありながら、アニメやゲーム好きのオタクであることも公言しているんだ。そんな風には全然見えないわ。一見すると爽やかなイケメンだもんな。しかし彼は、アクロバットなオタ芸を披露したこともあるんだぜ。マジでええ？そして放課後ゲーミングライフという YouTube チャンネルでは、同じ事務所のメンバーとゲームをする様子も配信しているんだ。へえ、そうだったのね。過去には約4時間半もゲーム実況をしてたくらい、佐久間大介さんはゲーマーなんだぞ。私なら途中で倒れちゃうと思うわ。それだけの時間、集中を保てるのがすごいよな。ファンから送られてくるコメントを確認しつつ、雑談を交えてプレイしていたみたいだ。ちゃんとファンサービスもしてるのねー。けどな、生配信中あるハプニングを起こして、ネットでは大騒ぎになってしまったんだ。ハプニングって、ゲーム機が壊れちゃったとか？いや、やばいものが映り込んだんだぜ。
それってお化け？お化けじゃなくて、とあるユーザーの名前の通知がゲーム画面に出てしまったんだ。ほうほう、そのユーザーって？ゲンタロウという人だぜ。誰？実はこのユーザー名は、有名 VTuber である星町水星さんの、ゲームアカウントの名前と一緒なんだ。え、じゃあ佐久間大介さんは、星町水星さんと個人的な知り合いってこと？ああ、彼はこのハプニングが起こった時、驚きすぎて固まってしまったんだぜ。そしてコントローラーを落としてしまい、動揺した様子でいきなり配信を終了したんだ。めちゃくちゃわかりやすい動揺の仕方ね。ちょっと待ってとつぶやきながら、大慌てで画面を消したからな。配信を見ていたファンは、何が起こったのかわからずに困惑したんじゃない？何が起こったんだと思った人もいるが、もともと、佐久間大介さんは星町水星さんのリスナーってことが知られているんだぜ。二人が繋がっていたんだって、ピンときた人はいるのね。まあ、あくまで推測だけどな。しかし焦って配信終了するってことは、やばいものを見られたと自覚しているんだろう。うっかりやっちゃったわね。女性 VTuber と繋がっていたってことは、付き合ってるんじゃないの？あんなに隠そうとするなんて怪しすぎる、とネットで話題となり炎上にまでなったんだ。何度も配信をやってるから気が抜けていたんじゃない？こんなことでバレるとは思っていなかった可能性が高いな。アイドルなんだから、その辺はしっかり管理しておかないと、ファンがざわついちゃうわよ。この出来事によって、星町水星さんの方も、佐久間大介さんのファンに叩かれているみたいだしな。ひゃあ、かわいそうに。最後に紹介するのは、モコウさんだ。彼はゲーム実況者として、2009年から活動を続けているんだぜ。そんな昔から活動してるなんて、結構な古株ってことかしら？知る人ぞ知るって感じだな。ほうほう。ゲーム実況界隈では、めちゃくちゃ有名な人なんだぞ。長年活躍してるってことは、ファンがずっといるってことだもんね。ああ、そして本名であるババユタカという名義で、声優の仕事もしているんだ。へえ、いろいろしてる人なんだ。口調は荒めだが、卓越したワードセンスが視聴者から大人気で、ネットでは彼の名言がまとめられているほどなんだぜ。毒舌系の実況者って、ヒヤヒヤすることもあるけど見ているとすごく面白いのよねー。霊夢のように暴れん坊スタイルが好きな人には、受けがいいんだろうな。ゲームなんて暴れてなんぼじゃないの。ただ、モコウさんは思ったことをすぐ口に出してしまうので、たびたび炎上しているんだぜ。まあ、口が悪いとそうなるわよね。本人もそれを少し自覚しているのか、最近では抑え気味になっているように感じるんだけどな。だが、彼はニコニコ動画の生配信での発言で、激しく炎上してしまうんだ。どういうことを言っちゃったの？とある視聴者がコメント欄で、別のゲーマー配信でモコウの名前が出た時に、腫れ物みたいな反応だったと書き込んだんだ。それは傷つくわね。すると、モコウさんは、全身にダイナマイトを巻きつけて突ろうかなと言い返したんだぜ。こらこらこらー。そんなことしたら危ないわよー。さらに彼は、暴れようかな、捕まってもいいやなど危険な発言を繰り返したんだぜ。いろんな人に迷惑がかかっちゃうし、生配信の場で言うことじゃないわ。下手すると、放送をバンされるレベルだよな。通報される前に、謝っておいた方がいいと思うけどね。後日の生配信でもコウさんは、先日の配信で不適切な発言があったと謝罪した。これはちゃんと反省した方がいいって気づいたのかしら？周りからも注意されたのかもしれないな。うんうん。顔出しで謝ったものの、彼のトレードマークであるサングラスは外さなかったので、せめてサングラスなしで、ちゃんと謝りなよ。本当に反省してるの？と叩いてる視聴者はいたみたいだ。一度炎上しちゃうと、謝っても叩かれる風潮になるのはあるあるだわ。本人は心から反省しているようだし、応援してくれるファンのためにも、これからは限度を超えた発言を、できるだけ控えた方がいいだろうな。そうね。さて、今回は生配信中にしでかして炎上した人4000について紹介したぞ。みんなの前でやらかしちゃうと、やばいってことがわかったわ。配信していると映像で残ってしまうからな。そうね、後でカットとかできないから大変よ。生配信はライブ感を味わえて楽しいんだが、些細なことで炎上する場合もあるから考えものだよな。私たち二人で生配信する計画、諦めよっかな。おお、珍しく物分かりがいいじゃないか。変なやらかしで炎上するのは嫌だからね。霊夢は配信中にやらかしまくりそうだもんな。ひどい、
そこまでドジじゃないわよ。先週もアイスおっことして泣いてたじゃないか。そんなこともあった気がするけど忘れちゃったわ。まったく、そういう時だけ忘れたふりするのは悪い癖だぜ。もう、マリサうるさい。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。